前にかがむようにギュッて万歳してください。はい、体を反らしてもっぺん前にギューッと。あ、お疲れ様でした。お疲れ様でした。 OK です、すいません。西野さん、これは恐竜ってことでいいですか？これはステゴザウルスです。ちょっと待って、ステゴザウルスのモノマネしてます。なんで100キロマラソン走った後にステゴザウルスのモノマネなんでするんですか？面白い。いや、面白いですよ、一番。これ何やってるんですか、これは。間質液って筋肉と皮膚の間にリンパ液を無理やり入れてる状態です。へえ。で、悪いと色が悪いです。いや、めちゃくちゃ色悪い、西野さん。だから桃もやっぱりすごい色、左右差があって、で、あのテープ痒くなかったらつけといてください。わかりました。あの、リカバリー用にも効くんで。これむちゃくちゃ色悪いよ。大体みんな最初は悪いんですよね。これをこう繰り返しやっていくうちに、見た目は完全にステゴザウルスだけど。ああ、ステゴザウルス。あれ想像でステゴザウルスって言ってみたけど、当たってます。合ってます、合ってます、こういう恐竜いたね。はい、合ってます、合ってます。ドット柄見たら白紙とかいたら、この背中見たら白と思います。あ、もう完全にドットですもんね。はい、いや、もうあのね、完全に草間弥生の世界です。あ、はい、確かに古典ですね、これ。あの100キロマラソンでさ、はい、一番しんどいのって、はい、走ってるけどすげえしんどいんだけど、はい、言ってもほんと極寒の中走るのね。はいはいはい。で、帰ってきてさ、はい、マッサージとかすぐこういうの受けたいのに、はい、電話変わってくださいっつって、はい、降りたと変わった時のそっから40分ぐらい始まるやん。そうですね、始まりますね。あれと安倍首相の下りは本当に長かったですね。本当しんどかったですね。毎日キングコング。じゃあ、こんな交換だ。